なお15時39分発快速列車の会津号は乗車券の他に別途指定席券が必要となります。指定席券は満席となっております。快速会津号の指定席券をお持ちでないお客様は15時6分発今夜はご利用いただきますようお願いいたします。